それでは後半の部を開始させていただきます。記念公演に先立ちまして、皆様方にお願いを申し上げます。記念公演中は関係者以外でのカメラや携帯電話、電子機器を利用しての写真やビデオ撮影および録音などは固く禁止させていただきます。ご協力のほどよろしくお願いいたします。それでは今回の記念公演、象列車がやってきたの制作者であります藤村喜一郎先生のご紹介を、第80回日本 PTA 東海北陸ブロック研究大会愛知大会全大会副長の羽貝拓郎より申し上げます。皆さん、こんにちは。私は日本 PTA 東海北陸ブロック研究大会愛知大会全大会部会長をしております、ナイスガイこと羽貝拓郎と申します。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。今回の愛知大会の記念公演は、愛知県民なら誰もが知っている象列車がやってきたを上演させていただきます。私も子供の頃から、絵本を母親から読み聞かせしてもらっていまして、愛知県名古屋市にあります東山動物園で起こった、実話を元にした、物語を今日ここで、全11曲のフルバージョンで、皆様にお届けしたいと思っております。この象列車なんですが、戦時中空襲で、檻が破壊されてしまうとですね、猛獣が逃げ出して、人を襲う可能性があるということで、全国の動物園に猛獣の殺処分が命じられました。東山動物園でもライオンやクマなどを実際に殺処分をしました。ですが当時の園長が、ゾウだけは前足を拘束するということを条件に軍に殺さないでくれという嘆願を しました、4頭のゾウが、当時いたのですが、飢えや戦時中なので餌もなく、飢えや寒さで、2頭のゾウが死んでしまいましたが、マカニーとエルドの2頭を守り抜いて、戦争を乗り切りました。そのことを知った東京の子どもたちが、子ども会議という、会議を開いて、この2頭のゾウに会いに行きたい、戦争が終わったんだから動物園に行きたい、そういうことを嘆願しましたが、なかなか東京から名古屋に来る術がなかった。そんな当時、当時の国鉄がその東京の子どもたちを象に合わせるために、愛知県の名古屋まで特別に列車を運行することになりました。その列車が象列車と言われております。東京からだけでもなく、全国各地からこの戦争を生き抜いた2頭の象に会いに来るために、象列車を走らせていただきました。その物語をこれから、上映させていただきます。今まさにこのどんちょうの後ろでは、象列車がやってきたの舞台が準備されております。このお時間をいただきまして、この舞台のすべての曲の作曲者であり、本日の指揮者でもあります藤村喜一郎先生より、この舞台を作られた経緯、日本全国での上演とその反響や世界の広がりについてお話を伺いたいと思います。
その後で象列車がやってきた全曲バージョンの舞台をご覧いただきたいと思います。藤村先生は愛知県豊川市生まれ、名古屋大学工学部電気科を卒業され、その後名古屋市の高等学校の数学教員として29年間勤められました。教員時代は数学ソングなどたくさん作られ、楽しい数学の授業を目指されたとのことです。2005年に退職後、作曲家としてさまざまな合唱団での作曲や指揮をされています。象列車がやってきたを代表作とし、大人と子供で共に作り上げる合唱やミュージカルの作曲、演奏を中心に子供たちの幸せと平和を大きなテーマとして音楽活動を続けてこられ、NHK 全国学校音楽コンクールの審査員も務められております。それでは藤村喜一郎先生、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、藤村です。予定した時間が15分あったんですが、もうすでに残り8分になりました。今から喋る話は本当だったら2時間ぐらいかけてする話を今から8分間でしたいと思います。今日石川県からのお見えだと思いますけど、石川県の方はどこにいらっしゃいますか？ありがとうございます。僕は8月2日に N コンの石川県大会審査員に頼まれたので行って、足を伸ばして枕温泉とか珠洲市とか行ってきました。1月1日の震災のまま、崩れたまま手つかずで、これは大変なことだなというふうに思いました。現地の方はこのまま1年続くんじゃないかなという方もいらっしゃいました。なんとか僕たちが今できることは忘れないことだと思いました。それで Not Alone という歌を作って歌い続け、先日はチャリティーコンサートをして応援をしています。さて今日はこの、会にお招きいただき、全曲を演奏できるということで、愛知全国のメンバーがずっと練習を続けてきて、皆さんに最高の舞台を届けたいということで頑張ってきました。今日は原作の小出隆先生もここにお見えです。小出隆先生の原作を見て、僕は象列車がやってきたを作ろうと思います。ありがとうございます。39年前に小出先生の絵本に出会い、かわいそうな象の話ではなくて、生き延びた象を全国から見に来たいという子どもたちの凄まじいエネルギーを絵本が教えてくれました。僕はそこに小出先生の本当に素晴らしい、歴史を見る視点があったと思いました。これを合唱にしなきゃいけない、名古屋から全国に世界に広げたい、そんな思いで作ってきました。38年前、僕は34歳で、今72歳になってしまいましたけれども、ずっと38年間演奏し続けてきて、思ったことを2時間で喋るところを3分ほどで喋りたいと思います。今日お見えになった方、ぜひ平和教育はよく鑑賞していろんなものを感じたりする、学校でやってますけども、年1回2回そういうことがあると思います。今日聞かれた方はぜひそれを歌ってほしいということです。象列車がやってきたは実は歌う運動なんですね。全国民がこの曲に、この曲の中身を歌うことで、そして大人と子供で一緒になって、例えば家でお父さんお母さん子供たちおじいちゃんおばあちゃん一緒になって歌うととっても楽しいです。舞台で演じる、この1年ぐらいかけてずっと練習しますけども、それを
合唱団の練習っていうのは週に1回か2回でも家では毎日毎日家族で練習になると思います。そうすると結構子供の方が上手で、家では普通は子供に対して宿題やったかとか早く寝なさいとかというような小言を言う感じの家族のね関係になりやすいんですけども、増列車を練習してると子供たちの方が早く上手になるので、子供が大人の先生になれたりとても楽しい時間になります。学校でもそうです。去年12月に大分県の湯布院小学校に行きました。湯布院小学校ではなんと30何年間も全校で毎年毎年増列車がやってきたを歌い続けていらっしゃいます。1年生は何の歌、2年生は何の歌って言って歌を決めて、先生も父母もずっと毎年毎年ですね。ってことは湯布院では皆さん増列車が歌えるかな、聞いてませんけどきっとそうなってると思います。増列車はそんな歴史を歌にしていますけども、舞台で演じるということを通じて子どもたちがどんどんそれを学び、ちゃんと自分のものにしないと舞台では歌えないので、それが本当の平和教育に僕はなると思います。でその中でどんどん合唱団が成長していった子どもたちが、僕は初演の頃は子供は元気に歌ってくれればいいってそう思っていましたけども、実は子供たちも上手くなりたい、どんどん成長したいってみんな思っています。そんな中で今日ここで演じる園長さん役は川崎翔太君と言いますけど、彼は小中学校時代合唱団で歌って大義の歌いに行って最近戻ってきて今合唱団で一緒に子供さんと当時小中学生時代に一緒に歌ったお母さんと親子3世代で歌ってしまっています。永井真弥さん、象使いの娘役をやる永井真弥さんは小学校時代お母さんと一緒に合唱団に来て音大に進んで今3人の子供さんとお母さんとやっぱり3世代で歌っています。象使いの娘役のかなさんは2歳から合唱団に参加してずっと歌い続けています。今日ここにはもういませんけれども、ダンス振り付け指導をした赤木萌えさんは4歳から合唱団に入っていろんな曲を経験して今大学で専門の勉強に入っています。いろんな子たちがどんどん育って歴史が受け継がれ、合唱団が未来にずっと続いて、この曲がどんどん日本中に世界中に広がっていって平和の思いが広がっていければいいと思います。ウクライナでも歌ってほしい、ロシアでもイスラエルでも歌ってほしいなって思います。そんな風に、合唱団ではずっとずっと歌い続けてきましたので、今日その舞台を久しぶりの全曲演奏でいろんなメンバーが集まってダンスも全国それぞれでいろんな増列車があってみんな素敵なんですけど、今日は一つになって、萌えちゃんの振り付けで子供たちのダンスがあり、みんなで力を合わせて演奏をすることができます。どうか最初に言いました今日のもう明日選挙ですね、最後のお願い歌ってください。今日の皆さん方のパンフレットの中に増列車の資料が入っています。歌うときに CD や楽譜や絵本があるといいねっていう場合には、どうしたらいいかということが中に書いてありますので、ぜひぜひ皆さん歌って各学校でご家庭で一緒になって歌ってください。そうするときっと素敵なことが待っていると思います。僕は38年間歌い続けてそういうことを感じてきました。2時間分の話を3分でしました。もう出ていけという感じで、はい、お楽しみください。
しっかりと像を守っていこうと心に誓いました。Oh.
飼育していくだけでも大変なことでした。Thank you.
ってきました。Thank you.
第9回の東海国立ブロック研究大会愛知大会にお集まりの皆様、本物の造列車が走って75年記念の造列車公演の舞台はいかがでしたでしょうか。
幸せと平和を願う合唱団と共に願う、共に歌う合唱団の皆様、そして関係者の皆様、本日は大変素晴らしい講演をありがとうございました。冒頭で藤本先生がおっしゃられましたように、この講演、この歌を全国、そしてのみならず世界へ向けて発信し、そしてそれが笑顔をつないで、平和をつないでという思いでやってらっしゃるという活動内容を伺いまして、我々 PTA も同じ思いでございまして、子どもたちの未来、そしてそれを支えるべく支えなければいけないというところで続けていかなければいけない活動だと思っております。そんな中で、今回このように盛大に、開催させていただいて、遠いところから、お忙しい中皆様お集まりいただきましてありがとうございました。今回の愛知大会は今までと同様、今までと先輩方の、作り上げてきていただいた大会を礎としながらも、次の世代につながるようなバトンが渡せるような大会にしようと実行委員本部で考えまして、いろいろとさせていただいております。そんな中で最後に絶大なる花を持たせていただきました。藤本先生、ありがとうございました。改めてお礼を申し上げます。続きまして、愛知県小中学校 PTA 連絡協議会副会長長谷尾香織より花束の贈呈を行います。You know.